スペインに行ったら必ず食べてほしいっていうのはすごい非常にベタなんですけど、生ハム。生ハムはやっぱりスペイン の, あの乾燥した空気の中で食べるからなのか、日本で食べるよりも非常になんかすごく味わい深いというか濃い味がするなっていうふうに思うので、現地に行ったらね、その日本で食べるほど高価なものでもないので、お腹いっぱいになるまで生ハムを食べてもらいたいな、それに合うワインと一緒に合わせて食べてもらいたいなって思うのが一つ、ね、日本で買うとものすごい高いじゃないですか。グラム8000以上したものすごい高価なものだと思うんですけど、現地に行くとそこまでね高くなくて、もう朝ごはんとかにも結構出てくるんですよ。朝食会場にも生ハムって並んでいて、おすすめの食べ方があって、トーストしたパンにトマトをすりつぶしたり、トマトの中でこうちょっとすりつぶしたペーストみたいなのが置いてあるところもあるんですけど、それを乗せてちょっとお塩を振ってオリーブオイルかけて、そこに生ハム乗っけて食べるとものすごい美味しいんですよ、朝からおすすめです。パンコントマテっていう風なお料理名でもあるんですけど、そこに生ハム乗っける。あとはスペインのチーズ、マンチゴチーズとか聞いたことあります？もう私にとってはすごいごちそうで、もう必ず帰ってくる時には買ってくるんですけど、日本で買うとね結構な値段がするんですけど、現地だともう本当にリーズナブルに食べられるものなので、スペイン、そしてチーズのバリエーションもすごい豊かなので、スペインチーズもいろいろ味わってもらいたいなっていうふうに思う。あとは結構スペインの北の方ってあの魚介類が美味しいっていうことで知られていて、でそのガリシア地方っていうあのポルトガルのちょうど上のあたりなんですけど、その辺で取れるその魚介を使った缶詰っていうのがものすごいこうレベルの高い缶詰があるんですよね。なのでそういうね高級缶詰っていうのも意外とお土産にはあのちょっとしたつまみにもなりますし、意外といいんではないかなっていうふうに思うんですよね。あとはオリーブオイル、オリーブオイルって実はスペインの生産量って世界一なんですよ。日本って多分スペインのオリーブオイル、イタリアのものほど入ってきてないと思うんですけど、イタリアにも負けないぐらい美味しい良質なものが比較的リーズナブルで手に入るので、オリーブオイルちょっと持ち運びがね大変かとは思うんですけども、買ってくる価値はあるかなというふうに思います。ブドウの作付き面積もスペイン世界一なんですよ。なのでワインも結構スペイン産ってまだ日本には入ってそんなにたくさん目にしないと思うんですけど、質の高いものがリーズナブルに味わえるのがスペインワインかなというふうに思います。スペイン結構ね、こんな値段でこんなに美味しいワインに出会えるのっていうものがあると思います。サンセバスチャンだけじゃなくても美味しいんですよね。サンセバスチャン、サンセバスチャンってもうすごい名前が知られてるからみんなそこかなと思うけど、正直あの一帯みんなものすごい食に対する探求心高いので美味しいんですよね。あのぜひ本当に日本人には多分ね食事はすごい楽しめるところだと思う。あのパラドールってあの今スペイン国内に97件あるんですけど、その中でも歴史的な建造物、過去の修道院だったりお城だったり、それをうまくリニューアルしてあの宿泊施設にしているグループのものと、景勝地に建てられている建物としてはまあ比較的新しいものを景勝地に作ったっていうものと、都市型のものとあるのかな。多分日本からパラドールっていうと皆さんその歴史的な建物に泊まりたいと思うと思うので、私もおすすめするのはそっちの歴史的な建物をリニューアルしているもの、そこに泊まっていただくのがすごいなんかこう歴史を感じられていいと思うので、歴史的なものに泊まっていただくといいかなと思います。その中でもパラドールは星がついていて、5つ星のもの、4つ星のもの、3つ星のものってあるんですけど、5つ星は確か4つしかないんですよ今。そのうちの一つでレオンのパラドールっていうのがついこの間リニューアルオープンして、モダンなちょっとなんかすごい古い修道院を建て替えたものなんですけど、あのリニューアルしたものなんですけど、なんかモダンな部分と歴史的な部分をうまく融合した建物なので、結構大人の女性にはそういったのも響くんではないかなと思いますので、レオンのパラドール、あとはまあ有名なとこでサンチャゴとグラナダのパラドールが5つ星なんですけど、結構レオンは最近こうリニューアルオープンしたとこなのでおすすめかなと思います。
レオンもバルガイがあって食べ歩きもできるし、比較的そのちょっと多分サンセバスチャンに比べればあのバルの食べ歩きもリーズナブルできるところかなと思います。今ね結構スペインね、マドリードでもバルセロナもそうなんですけど、結構ホテルのリニューアルオープンとか新しいホテル、5つ星のホテルとか5つ星ラグジュアリーって言われてるその上のホテルとかブティックホテルのオープンが結構相次いでまして、これからスペインのホテル滞在っていうのも楽しんでいただけるんではないかなと思います。スペインの島に行きます。一押しはカナリア諸島、テネリフェ島っていう島とグランカナリア島っていう島が一番大きい島で、全部で8つの島があるカナリア諸島なんですけど、マドリードから行くとだいたい2時間半ぐらいなので、ちょうど日本だと東京と沖縄みたいな感覚になるんですよね。もうスペインのトコハルの島で、ヨーロッパ人にとっての、ハワイのような存在の場所で、あの一年中ね結構温暖で過ごしやすい。でヨーロッパのビーチリゾートって言っても、他の国のビーチリゾートに比べたら断然リーズナブルに過ごせるとこですし、テネリフェ島っていう島に関してはスペインの最高峰、標高3700メートルある火山があるんですけど、そこまでまあ本当に日帰りでも行ってこられるんですよ、頂上まで。なのでビーチがあって火山があって自然があって、で歴史遺産もある、ちっちゃな島に全てがこう入っている島なので、私はそういうところでこうのんびり2週間くらい何もしないでいてみたいな、またはちょっとワーケーションとかを体験してみたいなと思うのがスペインのカナリア諸島です。あとはまあマヨルカ島とかね、イビサ島とかそういったところもいいんですけど、なんとなくこうちょっとこうのんびりとくつろいでたいなっていう感じですかね。イビザって私のイメージだとちょっと若い方が多いのかななんて単なるイメージですけど、はい、でもね意外とそうでもなくて、確かにあのクラブミュージックとかの発祥の地って言われるので、はい、若い方がこうパーティーとかを求めていくっていう印象があるかと思うんですけど、それ夏のねシーズンでやっぱり一番高温シーズンになるとそういう方がわっと押し寄せるのはあるんですけど、そこを避けてもらうと結構静かなね、すごい夕日が綺麗な島ですし、落ち着いたしっとりとした時間を過ごせる時期をね選んでいけばあの楽しんでいただけると思いますね。イビサでもね、白いこう白壁の家があって、なかなかこう風情のある村もありますし、あとマヨルカ島なんかはねまた違うもう少し大きな規模のリゾートアイランドになりますけど、そうは言ってもそんなにガヤガヤしてないので、マヨルカ島も結構自然もありますし、いろんなこうスポーツもできたりする面白い島なので、マヨルカ島も私は おすすめしてます。探し当て方とかガイドブック以外にあんまうまくないんですよ。でも知り合いの方に、うん、それがねうまい、いわゆる匂うってやつ、うんうんうん、ここ美味しいんじゃないの、うんうんうん、っていうなんとなく直感っていうか、うん、雰囲気でこう分かるっていう人は知り合いのいるんですね、うん、自称ですけどね、うん、自称がいます。そのどこどこか判断基準は私分からないんですけど、あ、まあ、簡単って言ってましたけどね、お店がちょっとこうなんていうんですかね、ちょっとこう古臭いかったり汚く、うんうん、まあ、ちょっと汚くても美味しい店ってあるじゃないですか。はいはい。で逆に綺麗なんだけど、うんうん、どうもっていうのもあったりするじゃないですか。うんうん、はい、そこの判断基準はね、うん、そうですね、分からないんですけど、うん、ぜひそういうセンサーがあればね、はあ、あやかりたいんですけど、ピピピッとこう、ピピピピピピって、ね、私結構あるかもしれない、 あんまり外したことはないですね、大きくね、うん、昔々、ロンドンに留学してた当時、うん、まあその当時からイギリス料理は美味しくなるこうベクトルが上がってきた時だったんで、私はそんなに美味しくないものには見つからなかったんですけれども、あとは本当にオーソドックスですけど、ホテルのコンシェルジュの人に聞いちゃう、あなたがあのプライベートで例えば家族と外食する時に行くレストランを教えてくれって、そうそう美味しいところって、でもね、泊まったホテルの多分ランクとかにもよると思うんですけど、うんうんうん、三つ星とか二つ星とかちょっと
あのエコノミーなホテルに泊まっちゃうと、うんうん、自分の親戚のお店とかを紹介されちゃったりするんですよ。いとこがやってる店だとか、うちのお母さんがやってる店とか言ってみたいな。そこが美味しかったら全然問題ないんですけど、うん、そうじゃないことも結構あるんで、ね、そうですね、コンシェルジュさんは、うん、結構確かですね。そうそう、確かですよね。うん、じゃあ予算はとかって聞いてくる、その中でこうチョイスっていうか、そうですね、知ってるもの、うん、あとはあのシンガポールでタクシーのドライバーさんに聞いたことあります。うーん、あ、タクシーのドライバーさんも結構美味しいとこ知ってる、まあ、や安くて、そうそう、安くて美味しいところ、有名なお店はもちろんあの、ね、ガイドブックとか日本でもメディアで紹介されたりしてるので、それ以外でローカルの人たちが地元の、そうそう、食べに行く美味しい楽さんのお店あったら教えてくれって言ったら結構教えてくれたりして、情報がすごいいっぱい取れるから、うん、口コミっていうか、そうですね、やっぱ現地の人の、ね、そうそう、口コミって一番か